はい、皆さんこんばんは。今日はね、ブレーキオイルの交換をやっていこうと思います。で、ちょっと DM でね、このライフの、フルードの交換を、手順を教えてほしいと、実際作業風景を、ちょっと見せてほしいということで、ちょっと動画にしてみようかなと思います。で、ごめんなさい、もうノン編集でやるので、ちょっと見苦しいところあるかもしれないんですけど、その点についてはご了承ください。で、ブレーキフルードの交換にあたって、注意点、まずエンジンはかけない、それからタイヤは外す。で、あと道具を紹介していくんですけど、一応今日通常は、基本的には2人組で運転席でブレーキペダルを踏んでもらうと、それから、実際、抜く方の、ね、相方と、2人でやっていただくのが一番ベストだと思うんですけど、今回は1人で作業されるっていうことなので、1人でやるやり方で、作業を進めていこうと思います。で、交換にあたって使う道具なんですけど、まずフルードをね、補充するタンク、それから古いフルードを貯めるタンク、それから、メガネ、ボルトを緩めて、ブレーキフルードを抜くんですけど、こういったね、角度が A 角と鈍角と、こういったブレーキフルード専用のものがあります。サイズが2パターンあるんですけど、これは各それぞれあった方を、使って、あとは形状もね、それに沿うように、使っていただければいいと思います。ただ、こういった専用の工具がない場合は、こういった見えないな、こういった通常のメガネレンチを使っていただいても構いません。これですね、通常のメガネレンチ。何が違うかっていうとね、ここの部分の作りがね、ちょっと分かんないな、まあいいや。てな感じでね、そういった専用工具もしくはメガネのレンチを使ってもらって、交換を作業していただければいいと思います。で、間違ってもこれ見えるかな、スパナは使わないでください。実際その抜くとこのね、見てもらったら分かると思うんですけど、これスパナでいっちゃうと舐めちゃうんで、絶対スパナは使わないでください。必ずメガネ、はい、でいこうと思います。で、ごめんなさい、ちょっとコンプレッサーがうるさいんですけど、このブレーキフルードを足すタンク、これがない場合は、なくてももうその都度、例えばこういった容器に小分けして、これはちょっと違いますけど、小分けしたものをその都度足してもらえれば大丈夫だと思います。だから1箇所、4箇所やるんですけど、1箇所ずつ1箇所やることにフルードを足していってもらえれば十分、作業はできると思います。その点、ブレーキフルードをね、切らさないようにそこだけ注意していただければ大丈夫かなと思います。で、1人でやるにあたってもう1点注意が、通常のホースで使ってやっちゃうと、ペダルを踏んで離した時にフルードが戻っちゃうんですよね。要は不圧のおかげでスッと戻っちゃうんで、それを防ぐために、ここにね、見にくいんですけど、これワンウェイバルブっていう、一方向にしか弁が開かない、こういった特殊なものを入れてます。特殊なものっていうかね、工具屋さんで多分売ってると思うんですけど、必ず一人でやるときにはこのワンウェイバルブっていうものを、必ずつけてください。それぐらいかな。はい。で、そうだ、ブレーキフルードね。使うブレーキフルードなんですけど、ごめんなさい。これ、ごめんなさい。ちょっと一斗缶、18リッターのカンカンなんですけど、
通常はドット3っていうもので、大体の車は一般車は対応できると思います。でうちはたまにねそのドット4っていうちょっと沸点が高いものの車の車検をやることがあるので、あえてドット4を使ってます。で当然値段が高いです、こっちの方が。はい、まあ、そこは車に合うものを使って、交換をねしてもらえればいいかなと思います。前置きはこれぐらいかな。じゃあ実際作業の方やっていこうと思います。はい、実際にここ、こんな感じでね、おっと見えるかなこのタンクを、マスターシリンダーリザーブタンクの方にね、ぶっ刺してます。まあ外れないようにだけしといてもらえればちょっと危なっかしいかな、こんなもんかな。はい、はい、まあこんな感じでね、刺さってます。じゃあ実際に、交換作業の方をねやっていこうと思います。はい、ここは左の後ろのタイヤです。でまず順番としては一番マスターシリンダーから遠いところで左の後ろ、右の後ろ、左の前、右の前で終わりです。で特にまあワンウェイバルブが入ってるんで普通にもう工具セットしてもらって、あとはペダルを踏んでもらえれば大丈夫です。で今タンクの方はもうセットします。で順番ですけど必ず先に工具をはめてください。こんな感じで見えないな、工具にこういうふうにでバルブがここにこう刺さりますから、はい、とか言ってね結構やらかすんだよね。どこに書いてるかな。はい、じゃあこれで、今ねよいしょ、ちょっと見にくいですけどここ今工具緩めてます。もうフルードが出る状態になってますのでね。じゃあこれから実際にフルードを抜いていきます。見えるかな、フルードを抜けるところ。ちょっと分かりにくいかな。まあこんな感じでね。はい。まあ、こうやって踏んでいくと、こんな感じでねフルードが抜けます。では見ての通り色がだいぶね100cc、 まあこんなもんでいいか。はい、で1箇所目終了です。じゃあ次右の後ろいきますね。硬いな。よし、はいセット OK。 よいしょ。見えない
ないかな。ちょっと抜きすぎだな。まあいいや。はい、じゃあ右の後ろ終了です。じゃあ今度左前ですね。左前と、よいしょ。あんまり緩めてもあれだから。よし、じゃあ行きます。はい、じゃあ左の前はこれで終了です。はい、じゃああと右の前ですね。はい、じゃあ最後は右の前ですね。これちょっと緩いかな。いいや。はい、でこれで作業は、終わりました。で、まあ、このワンウェイバルブがついてるんでね、一人でブレーキフルードの交換は、これでこの道具があれば大体できます。ただのホースだけだとさっきのようにブレーキペダル踏んで離した時にこのフルードが戻ってくるんで、戻る時に要はエアを噛んじゃうとブレーキがね、効かなくなってしまう恐れがある。恐れが効かなくなるんで、ね、はい、そこ一人でやるときはそこをねエアをかまさないでそれだけ注意してもらえれば十分できるかなと思います。で、今はごめんなさい、外の交換だけで、で室内でどういう動きをしてるか、その辺もちょっと一緒に、やってみようと思います。